おわーいわーいちょっと怖くなった。いいね、石のとこ行くからいい。はい、こんにちは。ほんまに見た。だって今日遅れたのこいつのせいやもん。あ、そうなの何したんですか。いやもう分けて。やっぱしたくない。だってお前びしょびしょだもん。びしょびしょだもん。着替え持ってきてないっちゅう。ピコリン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 。はい、久しぶり。嬉しいね。嬉しい嬉しい。こちゃん。みんななんか意外な走るな。ララちゃんと姉ちゃんは走らない。あんちゃんも走ってる。あんちゃんも参加してるやん。あら。あんちゃんも参加してしょうがないよね。めちゃくちゃ汚いんですけど、この子誰？どこの子？飼い主の顔が見たい。ピコリンもほとんど大人の毛やん。両サイドまだね残ってるんですけど、背中なんかはここはもう完全にそうですね。嬉しい。でちゃん。いや。うん。頭噛むからガードしてるもん。うれしょんだけやなと。中拒否しよったのにさ。中拒否しとったの。中はしてくれん。それはいいや。一段と汚いんですけど、姉ちゃん超バッチンですけど、